米企業グッゲンハイムパートナーズの CEO でありドジャースの共同オーナー兼会長でもあるマーク・ウォルター氏は、MLB 全球団の中で、最も好かれているオーナーであると、米メディア NBC ロサンゼルスが報じた。全国の3000人以上の MLB ファンを対象に実施した調査で、ウォルター氏が最も好かれた MLB オーナーになったという。熱狂的なドジャースファンだけでなく、あらゆる球団のファンがウォルター氏を支持したようだ。同メディアによるとメジャーリーグにおいて、このオーナーはフィールド上でのチームの成功だけでなく、ファンからの好感度の高さでも際立っているとの見解を示している。要するに、大谷はドジャースを選んだというより、現在の経営幹部を信頼し、選んだということやんな。大谷の人事に関する条件付き契約は失職やと思うで。力を評価されている大谷だからこそできたんやろうけど。だからこそ大谷はあんな条件を出したんやろうな。オーナーが変わればチーム自体、それに伴うシステムも全て変わってしまう恐れがあるからな。エンジェルスの時オーナーが変わればなぁと思っていた。だから最後まで悩んだというのがちょっと理解できなかった。金は出すが口は出さないオーナー。フリードマンを引き抜き、大谷をついに獲得。契約破棄内容も10年間の3人の結束は固い。ウォルターは何でもかんでも口端を挟んでくるモレノとは対極にいる人物。基本的にはチーム編成には口を出さない。ドジャースのオーナーに外れなし。ジャッキー・ロビンソンの件といい、社会的責務の重大さを代々受け継いでいることがよくわかる。おかげで初めての大谷のポストシーズンへの出場が見れそうやんな。オーナーのおかげだね。オーナーからしたら、ただの一商品やん。経済効果が期待できるから投資しただけやろ。様々な会社や組織でも、上司やリーダー次第で活かされたり、またその逆になることはよくあるからな。同じ LA でも青と赤でオーナーが無楽。野球好きは一緒でも、スポーツは勝ってこそのオーナーとあくまで趣味のオーナーとの違い。